新日本キックボクシング協会の、チャンピオンになって、でその2年後に、ISKA っていうタイトル、インターコンチネンタルのタイトルを取って、で、まあ、そこから、拳を怪我したりとか手術したり、あとは一度引退を考えたりとかで、今回がその復帰戦になります。初参戦で、セミファイナルに選んでいただいたことはすごい光栄なことなので本当に感謝をしています。ただまあ今回も相手も、まあ、他の団体のチャンピオンですし、今回他の試合も現役のチャンピオンがたくさん出るんですけど、自分がは、まあ、元チャンピオンで今はタイトル持ってないんですけど、まあ、他の選手と、まあ、ちょっとこうレベルが違うと思ってるので、まあ、その試合をまあ見せようと思ってます。去年、ね、念願の NJKF タイトルを取れたので、ここからそのタイトルを看板に、まあ、他団体のチャンピオンだったりと戦って勝っていくっていうステージだと思うので、まあ、いい本当に相手が来たなというような印象ですね。はい、まあ、やっぱ、ね、NJKF って強いんだなっていうところをやっぱ見せたいので、まあ、やっぱプレッシャーありますよね。はい、まあ、いいプレッシャーだなと感じてます。はい、NJKF のスーパーバンタム級のチャンピオンの日下晃大です。この階級では本当に手足が長くて、その長いリーチから生み出す攻撃が迫力あると思うので、ぜひ目を離さずご覧いただけたらなと思います。身長高いしリーチはあるんですけど、スピードがすごい相手遅いんで、スピード差を使っちゃえば普通に圧倒できるとは思ってるんですけど、まあ、そこよりもこう下がらずに受けて返して受けて返してで削ってって、まあ多分気づいたら倒れてると思います。リーチ差ってどんなに頑張ってももう埋めれない部分だと思うので、まあ、そこのリーチ差、身長差をもうどれだけ活かせるかっていう勝負になってくると思うので、はい、瞬きしないで会場にいる全員覚悟して僕の試合を見てください。ただただ勝つ、もうそれだけです。レイヤー選手なんですけれども、はい、元 ISKA のチャンピオン、ね、この ISKA というのは大江さんもそうですね、チャンピオン、懐かしいですね、ISKA。まあ、国際的なそのベルトということで、そう、ISKA のですね、はい、まあ、こんなこと言ってもあれなんですけど、ISKA の世界タイトルマッチを日本で初めてやったのが僕なんです。あ、そうでした。まあ、四半世紀前です、すいません。あまあ、でもキックボクシングとしてはですね、はい、今でも僕も過去の20年遡っても、その世界的権威のある世界的組織ですよね。そこのインターコンチネンタル階級チャンピオンですからね、レイヤー選手強いじゃないですか。はい、それに対して草加がどう対戦していくのか。そうですね、新日本キックでもフライ級チャンピオンになってますからね。フライ級チャンピオン自制感所属レイヤー JSK。 新日本キックではフライ級、ジャパンキックではバンタム級チャンピオン、元 ISKA インターコンチネンタルフライ級チャンピオンレイヤー JSK です。長身のサウスポー、 KO 負けは1回、あとは全て判定の決着をしております。 NJK スーパーバンタム級チャンピオン日下晃大、27歳です。まあ、だからレイヤーの方は要するに3冠取ってるわけですね、今はね。そうですね、うん、日本タイトル2つと、はい、インターコンチネンタルタイトル1つとで、日下選手は日本タイトル NGKF スーパーバタム級チャンピオンですから、はい、現役のチャンピオンですからね。いやー、でもアウェーでもこれ負けるわけにはいかないですよね。はい、でもちろんレイヤー選手はこれはまたホームで負けるわけにはいかないですからね。また前の試合が2021年の2月、
1年半ぶりの復帰戦に判定負けしていて、それからまだ1年ぶりの試合ということで、まあ、ノーキックノーライフですけど、これまた対戦相手石井和成ということで、まあ、ものすごい強豪でもありますけどね、前の探り合いから入りました。やっぱりセミファイナルに、ね、マッチメイクされて、このくらいのレベルになると、この今この周りで戦ってるだけでもピリピリしますね、はい、しかもこの試合は3分5ラウンドの対戦です、来ましたね、3分5ラウンド。青のグラブの草加はサウスポースタイルで左のミドルを得意としている粘り強い試合展開、そしてレイヤー JSK の方は KO を狙っていく。おお、よく見切ってましたね。あの1ラウンドからこれぐらい感覚的に鋭い、展開を持って、まあ、冷静なんです、平静なんですよね、はい、いい精神状態ですよ。相手がくるっと振り向こうとするところに裏足にローを入れていくという草加でした、前足にローを入れていったレイヤー。ショートの肘、パワーで持ち上げようとする、ちょっとロブローがあったな。ここで第1ラウンド終了です。第1ラウンドどうご覧になりました？いや、違うね、見入っちゃうですね、はい、これくらいのレベルまでいくと、なんか本当に緊張感ありますね。しかもタイプが違うので、はい、どう自分のリズムに持ってくるかですね。そうですね、まあ、かなり抑えて、まあ、それでも草加選手の方は常にカウンターを取ろうとしていて、はい、でレイヤー選手も相手の出方を見、ね、しっかりと見据えていて、いやピリピリしたラウンドでしたね。ただ、まあ、お互い落ち着いてますね。焦りと硬さがないです。硬さがない、はい、これはいいですよ。硬さというのが全ての動きを奪ってしまうんですね。このまあ、緊張感だったりだとか、ね、共感もまああるんでしょうけども、その中でこう硬さがないっていうのはこれは素晴らしいことですよ、はい、第2ラウンドスタートです。どう明確なポイントを取っていきましょう。いやまあやっぱりいいパンチ、ね、いいパンチ蹴り当てていく、その積み重ねですよね。その上でダウンが取れたらこれはもう明確ですよね、はい、先ほど草加はミドルを打とうとして一発やめました。もうレイヤーはそれを見切っているということなのか、まあ、ただ距離感から考えて、この長い距離で、ね、ミドルキック出されることによっては、はい、やっぱり、レイヤー選手はやりづらくなりますよね、はい、ただもうちょっと草加がミドルキック、左のミドルキック得意なこのキックをもう少し対応した方がいいかもしれないですね。対応ですか、はい、対応ですよね。多く打っていく、そうです、はい、草加がね、はい、
草加のそのミドルに対してレイヤの右腕が随分腫れてきました。そうですね、だからその距離感も、まあ、手足長いですから、はい、これですよね、このぐらいの距離でね、長い距離であればレイヤのパンチはカウンターで取っても当たらないですから、はい、あの長い距離をのミドルキックを的確にね、はい、コンサートに出していけるならばですね、だから逆に言えばレイヤはこのミドルキック終わりでの踏み込み入り込みですね、はい、それで今みたいなコンビネーションをつなげればいいんじゃないですかね。だからまあそういうのもあって草加はミドルキックをね対応、まあこれをね対応してないのかもしれないですね。なるほど、はい、ミドルキックパーンと打った後にタンタンタンと入ってきますからね、そして草加の方は前足の右足の膝の上あたりが赤くなってきました、ね、ここに圧れてるんですね、レイヤーのインローが、はい、たくさんあった。でもただ、レイヤーの方も、お互い前足のインローかなり真っ赤テーピングしてる上のあたりです ね、 そうですね、赤くなってます。まあこれ日本人は特にまだ 肌色もあるんでね、はい、赤く映っちゃうとね、はい、痛々しく見えてしまうんですけど、これお互い細かくインローを入れてるので、その辺の色が出てますよね。ただ前足に関しては、パンチ寄りになると体重が乗りますから、体重が乗った状態でインローをもらうと、ね、足にはダメージが蓄積していくんですよ ね、 そうですね、まあ、パンチとミドルの打ち合いです。レイヤーもミドル、ああいうね、バックハンドブロー、振り向け球のバックハンドは怖いですよね。さあラスト、いいコンビネーションですね、10秒でコンビネーションを見せる坂です。一発返したレイヤー。さあ第2ラウンド終了です。今のラウンドはどうでしょうか。ミドルキックで草加のミドルキック、左のミドルキックに対して、はい、その打ち終わりでレイヤーがトントントンとコンビネーションで、ね、返していくというパターンをレイヤーがレイヤー陣営、はい、が見つけてしまったというか、このパターンとして、はい、その入り方、まあ、レイヤーがその攻撃を、見つけたのかな、見つけたというか、まあ、こういう入り口があるんですね、うん、だからそれを悟ってこの草加の方もねミドルキックを対応できなくなりましたよね。またこの試合は3分5ラウンド、その辺のこう3ラウンドよりも長い試合を行っていくという計算も両陣営にあるんでしょうか。まあ、もちろんそうですね。そうなるとやっぱり3回ぐらい、この3ラウンド目ぐらいからペースがバンバンバンと上がっていく面白いラウンドになってきますね。ここまで大きなポイントは両陣営も取ってないですね。そうですね。さあ注目の第3ラウンドです。このレイヤーが、草加の右足に対してインロー、これをすごく攻撃の中に織り交ぜるようになってきましたから、前回ストレート、レイヤーの右ストレート、ただね、そう草加もねミドルキック出さなきゃダメですよ。あとねちょっと打ち終わりでこのインローを食らう機会が多くなりましたから、これはちょっと効いてきちゃいますね、はい、草加の右足ですよ ね、 いいですね。そう、このミドルキックが出てるうちはいいですけどね、この出た打ち終わった後にしっかりガードの、タイミングというものをねしっかり自分で、忘れないようにしないと、打ち終わりで必ずローを返してきますから、はい、草加の方は左の膝も出すようになりました。ここですね、草加左ミドルに対してインローを返すというね、そこからまたそのインローの後にレイヤーがトントンとパンチでも追撃していくと、はい、草加はまたさらにやりにくくなりますよ、はい、あちょっと効いてますね、右足効いてますよ。インローでバランスを崩しました。1分30秒経過です。でまた少しね足が効いてるのもあって、今パンチをしっかり打ち込みたいというところで、ね、前傾になってるんですよね、草加選手、はい、草加選手の、はい、状態がですね、前傾になると足が上がらないですよね、ブロックの足が上がらなくなるわけです。そうすると、レイヤーの
右のローキック、インローがさらに当たることになります、はい、これですね、はい、細かく当たってるの相当効きますよ。膝の上あたりがさらに赤くなってきました。あー、レイアーペースになりつつありますね。この出入りがすごくいいタイミングになってきました。出入りのタイミング、レイヤー少しクロス出したいですね。ここは必ず下に返そう、必ず下に返さなきゃいけないですよ。ちょっと草川ローキックのダメージは深刻ですね。これレイヤーここインロー狙うのチャンスなんですけどね、なかなか踏ん張れませんか。もうちょっと深く行きたいですね。この今のこの後にもロー行きたいですね。お互いにミドル、そして間を潰してから離れ際の左です。草川、うん、第3ラウンド終了です。いやーレイヤーはここはチャンスですよ。ローキックで潰すことができると思いますよ。明確なポイント差というのはないですが、かなりレイヤーがダメージをそうですね、させたというラウンドでしょうか。明確なポイント差はないですね、はい。だけどその攻撃 その作り込み方としては今レイヤーに照準が合ってきてですね、はい、で草川の方はミドルキックを軸にして、前進して、ね、自分のリズムに作ろうとしてましたけど、そのミドルキックの下ろし際にレイヤーのインローが飛んできますから、はい、それをまず対処しないことには、だからそれにするにはもうミドルキックを蹴ったらさらにもう一歩前へ出なきゃいけないですね。ミドルキックを蹴って同じ場所にいるからまたそこでインローが入ってくるんですね。はい、ミドルキックしてまた前にもうさらに前に行かなきゃいけないですね。まあしかし青コーナーの草川身長が175センチですから大きいですね。我々が見ている以上にこう高く感じるんじゃないでしょうか。いやもちろんそうですね。その中に入っていくという勇気ですね。さあ第4ラウンドは始まりまして、細かくパンチをつないでいく、このラウンドに入ってかなり草川は積極的に仕掛けます。そうですね。おー、反転したところにショートの左フックが思いっきり当たりましたね。立ち上がれるか、かなりレフェリーが止めた、レフェリーが止めました。いやー、レイヤーが NJKF スーパーバンタム級の現役王者をノックアウトしましたよ。はい、最後の KO タイムは4ラウンド45秒、4ラウンド45秒で赤コーナーレイヤー選手の KO が勝利です。大丈夫ですか。勝ちました。大丈夫です。まだ倒された草川光大は立ち上がることはできません。大江さん、ドンピシャのタイミングだったんですね。いやーね、ドンピシャでしたね。ただやっぱりね、インローが気になって、ダメージもあったでしょうし、はい、気になっていたところでしたね。でまた足もそんなに踏ん張れないところに半身になったところにちょうどね、はいはいはい、戻ろうとしたところに左フックドンピシャで決まりましたね。バックハンドブローに行こうとして、それが、体勢崩してそこに、ね、体勢がね、そうですね。いや、ああいうのっていうのは、練習でなかなかできるもんなんですか、そういうのは。いやいや、だからそれはもう普段の練習で体の反応ですね。反応、やっぱりやりたいことで頭で分かってきてもできないんですよ。やっぱり体が覚えてることに対しての反応だから、あんなことを狙ってね、できることじゃないです。まだあのタイミングというのは一瞬ですからね。だからそこに来てドンピシャで自分の体が動いたんでしょうね。だからあと、その草川選手の方から言えば、やっぱりね、レイヤーのロー前足潰されていることに対してダメージもあったというところで気が散っているところもありましたね。あ、しかし草川光大、これまで、4ラウンド KO というのは1つあったんですが、22戦の中に、はい、これが2回目の KO 負け。なるほど。さらに言うと、見事な KO 負けといいますか、そうです、攻めていったところに食らった一発でした。いや、レイヤーのでも感じもものすごい威力がありました。ショートのフック綺麗でしたよ、はい、
なかなかそこでね、あの焦って打って手打ちになっても威力はないですけど、はい、しっかり土台から踏み込んで、腰からパンチ返してましたからね、はい、あれは強いパンチだったですね。さあ KO 賞来ましたね。来ましたね。これはもうさすがに文句のつけどころもないんじゃないですか。元新日本キックフライ級チャンピオン、元ジャパンキックバンタム級チャンピオン、そして元 ISKA インターコンチネンタルフライ級チャンピオンのレイヤー JSK が NJKF スーパーバンタム級チャンピオンの日下広大を4ラウンド KO で下した試合です。レイヤー選手に一言いただきたいと思います。おめでとうございます。今の気持ちを聞かせてください。めちゃくちゃ嬉しいです。いろいろな怪我とか一回引退したりとかで勝ったのが5年前ぐらいなんで、考えていたというレイヤーですが、また名乗り上げてきましたね。いやー、やめないでよかったですね。あれね、やめないでよかったっていうね、瞬間がこの今リングで味わってると思いますよ、ね。だけどここからまたさらにね、課題がというか上が出てくるわけですから、はい、いろんな借りのある選手に返さなきゃいけないですし、その上で今正義の大一番って話がありましたけど、はい、その辺に食い込んでいけるようなね、素晴らしい選手になれば団体ごと上がりますからね。
これは期待できますね。元3階級チャンピオンのレイヤー JSK が現役チャンピオンを下した試合でした。